はい、皆さんこんにちは。ワンダリングルイシです。今回は This is a Police の73日目ですね。プレイの方やっていきたいと思います。で、例によって新聞からですが、スクールバス貸し店に突っ込む、電水の消防車歩行者に放水。これ結構放水の、なんていうのかな、ホースでかなりこう水圧がきついイメージがあるんで、電水状態でよく放水できましたね。最後はクリストファーサンドアイスアリーナで図書店展開。なんだろう、図書店って。謎の催し物があるんですね。で、最後に、確認しておきたいのが、このメモ。今日も全部、イエーイが3つずつ視聴者とマフィアについてますね。どういうことなんだろうな。このメモが、ただより怖いものがないって添えられてるんですけど、結局わからないんだよね。で、スカンロンは重度の不安発作。まあ、鬱だな、こいつは。もう帰らせましょう、こんなやつは。で、バーディーは、清掃業者が今朝はまだ署のトイレ掃除をしていないようです。私は潔癖症なので帰宅してもいいですか？いや、これはダメだよ。理由をさ、もうちょっと考えてよ。まあ、とはいえ、バーディーも帰らせてもまだ余裕があるので、これでいいでしょう。で、事件の捜査もしていきたいので、まあ、刑事を派遣しつつという展開かな。まず刑事の交代に関してですが、視聴者から明日は期限だと言われてるけど、俺変えることできないからな。何を言われても。アルコール売った金は8600円か。まあ、職員とシェアしておきましょう。で、郊外で起きてる殺人事件に2人送り込みましょう。ストリップクラブで働いていた25歳のパメラ・コックスが自宅で惨殺。これにはじゃあ新しい新任刑事ラケットにエイムス、さらにスワットチームを出しましょう。殺人事件ですね。住宅街での殺人事件。午前0時過ぎに勤務先から帰宅中だったミンディ・レイエスが自宅近くの路地に横たわっている男性の死体を発見。じゃあこれにはイエイセルしかいないんで、イエイセルに事件の対応してもらいましょう。刑事がその事件を担当してると他の事件にアサインできないんで、もうバリバリ刑事抱えている事件は解決に向けて捜査を進めていかないといけないんですよね。まずはエブリデイショッピングセンターでの窃盗事件。有名なポルノ女優であるベディ・ベリーは下着を万引きして捕まった。ベディは盗んだものを身につけており、それを脱ぐのも支払うのも拒否している。マジか。まあ、脱がせるわけにもちょっといかないですよね。しかも今日いるのは2人派遣するってなると必ず男性を派遣しなきゃいけないな。じゃあたまにはね、フロリドをいつも頑張ってもらってるんで、フロリドを出しましょう。フロリドにちょっとはいい思いをしてもらおう。それに、バスティアン。バスティアンって女だよね、これ。ちょっと判別が難しいけど。で、連続殺人の方は証拠の写真ね。これは FBI に送りましょう。まあ、メリケンサックで殴られたのか。なんだろうな。角材みたいなので殴られたのか、鉄パイプみたいので殴られたのか。まあ、どれかなんでしょうね。で、殺人事件の方は、右手が切断され、膝の後ろにはあざが見られる。胸には3つの弾痕あり、かなり痛めつけられた感じだな。ミンディ・レイエス、ウェイトレスですね。最初は誰だかわからなかったけど、よく見たら近所に住むエドガー・サンチェスだったの。彼が怖そうな女の人と一緒にいるのをよく見かけたけど、あの2人はいつも大声で言い合ってたわ。あの人、正直あんまりルックスが良くないわ。首には AK-47 のタトゥーを入れてた。これ AK-47 って、ライフル銃ですよね、きっと。
プリンス・ジョーンズホームレス、凄まじい悲鳴がして目が覚めたんだ。慌ててねぐらから出てみると、あたりは静まり返っていて、銃をベルトに刺した男の後ろ姿が見えた。そいつは高級車に乗って消えたよ。後ろ姿は男のようだったが、長髪だったからな。この辺りにうようよしているオカマ野郎の仲間かもな。ついこの間、江戸川サンチェスを通りで見たんだが、フードをかぶって杖をついた男と言い合いをしていた。そいつが杖で江戸川の腹を数回ついたから警察を呼ぼうかと思ったんだが、その後で足空襲をして別れたんだ。大家さんの証言ですね。江戸川は毎月、ちゃんと家賃を払ってくれたよ。遅れることもないし、いつも現金払いだった。無職だったみたいだがな。ドラッグをやっていたようだし、何か違法ビジネスに関わっていたのかも。で、検視官ですね、最後。被害者の江戸川サンチェスはまだ生きている間に手を切断されたようです。マジか。断面が比較的綺麗なので、素早い動作で一気に切断されたと思われます。膝の裏のあざは、警棒または棍棒のような硬いもので殴られたものです。これによって被害者はまず地面に倒れ込んだのだと予想されますと。はあ、ちょっとね、誰かが来てるんですよ。このまま無視しましょう。きっとね、荷物の類だと思うんで、宅配ボックスに入れてもらいましょう。さあ、スワットチームを含めてフロリードとバスティアンも帰ってきましたね。おう、違う違う、フロリドとバスティアンはあれか、ポルノ女優のところに行ったのか。その女は挑発的な態度をとっている。おまわりさん、これを脱がせてくれてもいいのよ。マジか、どうしようかな。ポルノ女優に手錠をかける。それをご親切に。しかし警察署まで来てもらうぞ。穏便に解決するよう店長に促し、ベディと二人だけにしてもらう。いやー、これがいいな。ベディと二人だけにしてもらいたいけど、まあここは、署に連行しましょう。なんて言ってもね、バスティアンが一緒ですからね。フロリドを一人だったらもちろん最後の選択肢を選択したんですけどね。ルート22での、ジャック、久しぶりだな。実は警察学校の職員たちがウイルス性の胃腸炎で倒れてしまった。おー。新入生たちがもうすぐ到着するっていうのに人員が全く足りない。君の部下の中で頭がいいの5人か。5人は無理、5人は無理だよ。いないもん、5人も今。仮にこれ5人派遣したらどうなんだろうな。今日はどうにもならなくなるよね。詐欺事件ですね。大聖堂の正面階段で、教区民に楽園への黄金のチケットを50ドルで売っている女がいる。神を冒涜している、早くこの魂のない人間を逮捕してくれと神父から通報。なるほど、確かにこれは詐欺だな。で、郊外での殺人事件。若い女がクラムアイスに乗った年配の夫をプールの底に突き落としたのを庭師が目撃した。なんか嘘くさいなこれとか。まあ、これはじゃあフロリドにドレイクに行ってもらいましょうか。いや、フロリドを出すもったいないんで、ここはディクソンに行ってもらいましょう。バスティアンとディクソン、まあ、この2人もかなり強力な2人組ですからね、問題はないでしょう。いやー、刑事の数、警官の数ともに足りてないな。できればね、警察学校に5人派遣してあげたいけど、5人派遣する余裕がないっていうね。おっと、大聖堂の正面階段に立っている女がいる。その女と面会するため長い行列ができていると。なるほど。選択肢、女に警察署まで来るように促す、女に警察のバッジを見せて割引を要求する、交代で何が起きているのか確認する。まずは確認からだな。で、犯人は警察だと叫ぶと、残りの黄金のチケットを群衆の中へ投げ捨てて逃走。大勢の人たちがチケットを手に入れると必死になり、警察の妨害となっていると。まあ、ここは無難にどいてくれ、警察の仕事を妨害するな、ですよね。棍棒を使って進路を確保し、その女を追跡する。まあ、警棒を使うのがいいかどうかって言うとちょっと微妙だな。お願いだからやめてくれ。まあ、どいてくれですね。まあ、逃げられるかな。いや、捕まえたね。さすがマリニアックにレイグッド。ナイスだ。
殺人事件の方の報告が上がってますね。バスティアンにディクソンなんで無事犯人を逮捕。頼りになるね、やっぱり。そしたら連続殺人モーテルの方にもラケットとエイムス、引き続きこの2人をスワットチームと共に派遣しましょう。これで一応現時点での歯科、歯医者か、歯医者関連の事件に関する捜査は全て、刑事を送り込んだ状態にはなりましたね。自動車強盗未遂ミニマート、年配の女性からビジネススーツを着用した2人の男が駐車場にある車の周りをうつろついていると通報。女性は男らがこれからどうする、窓を割ろうかと会話しているのを耳にしたらしい。年配の女性という時点で疑うわけじゃないんですが、これはねガセ事件だ、やめましょう。代わりにこっち、大規模な喧騒騒ぎ、地元のメンタル喧嘩騒ぎですね。地元のメタルバンドであるプランジャー・イン・ザ・デザートのドラマーはコンサートに来ていた観客から罵声を浴びせられた。激怒したドラマーはバズドラムを観客に向かって投げつけた。複数のファンが負傷し、仕返しにステージに押し寄せ暴力を振るうファンもあった。なるほど、これは結構な数暴動が起きていると予想されるので護送車も出しましょう。で、追加でバスティアン・マルニアック・レイグッドの3人のうち誰かを派遣することも可能ですね。連続殺人の方は証拠写真を見つけていますと。これは FBI に渡しましょう。これは何だろう、手錠でやられたのか包帯みたいなのでやられたのか、ビニールでやられたのか、ビニールテープかな。ゲイクラブでも大規模の喧嘩か。坊主頭の男が複数人ゲイクラブから出てくる2人の男性を待ち伏せしていた。クラブの警備員が仲裁に入ったところ喧嘩が勃発、クラブにいた他の客たちも加わって大規模な暴動に発展。なるほど、じゃあこれは警官3人派遣しましょう。ちょっと護送車が出せないんで、バスティアン・マリニアック・レイグッドに頑張ってもらいましょう。何、不審人物住宅街か。先に喧嘩騒ぎの方の、確認をして刑事を戻しましょう。で、不審人物住宅街、ジュアング・マオがゴミ出しをしていると高価なスーツを着た4人の男が隣人のアパートを玄関ドアを破壊して中に入っていくのを見た。これ玄関ドアを破壊か、蹴破ったってことですよね。男の一人がマオの存在に気づくと彼女に近づいてきた。そして見たことを全て忘れるように丁重に頼み、口が軽い者には不慮の事故が起こるものなんだと警告。その後間もなく隣人宅から叫び声と鈍い銃声が聞こえたか。これは事件の匂いがプンプンするけど、今警官が出払ってるからな。ちょっと戻ってくるのに間に合えば出しましょうか。マジか、イエセルが死んだか。悪いことしたな。自動車強盗の方は、男の一人が車の所有者だと判明、誤って鍵を中に入れたままロックか。まあ、会話の内容的には確かに、窓を破るかっていうのはね、わからない話じゃないですよね。鍵を、インザキーしたっていうだけであれば。殺人事件の方は新しい、写真は見つかっていないか。どんな事件だったかな。あ、これか。これ難しいんだよな。もうちょっと写真集まらないと難しいですね。不審人物の方は、フロリドに、ディクソン、この2人を派遣しましょう。このイケメンコンビ。おっと、追加で犯人か。これも間違いなく最後の事件なんで、全員出して確実に事件を終わらせましょう。3時から出動させるってなかなかきついよな。しかも次、7時からまた所長勤務しますからね。シフトに入っている刑事は、警官はね、シフト AB って2交代制ですけど、
所長に関してはね、交代なしですからね。じゃあ不審人物の方の確認をしていきまーす。うん、捕まえてますね。いいぞ。さらにコカインを発見か。マフィアに売却を依頼しましょう。ではこれで今日の勤務を終了していきまーす。いやー、イエセルが死んだか。シフト B からイエセルが死亡と。違う違う、シフト A ですね。シフト A からイエセルが死亡ね。はい、というわけで73日目、ご覧いただきました。いかがでしたでしょうか。次回は74日目プレイしていきたいと思います。というわけで今回はここまでにします。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですね、ツイッターの方で動画の収録状況と、あとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。